ずかみたいとかどうせガラスないからさ。あー手はずっとすでに手気づかんとしてしまうことまだについてなかった。嗨，小马，你和啥物？我那个白马啊，一百四啊，高了大了。出来的小美女，这是小红马，爱拿横幅。要眼睛啦。かざして